私ね、この間新しい歌習ったんだよ。じゃあ朝ごはん食べたらお母さんに聞かせてね。うん。やっぱり夢じゃないんだよな。今朝目を覚ますと、僕は2018年の世界に飛ばされていた。そしてどういうわけか、僕は篠明と結婚し、真希という娘がいることになっている。その間の記憶はもちろんない。もともと2016年にいた僕が10年前にタイムスリップしたこと自体ありえないといえばそうだけど、それにしてもなぜ2018年、しかもこの状況。お父さん。何？どうしたの？さっきからずっとパンばっかりかじってるけど。お父さんずるい！マキには好き嫌いせずにいろいろ食べなさいって言うのに。あ、そうだね。バランスよく食べないといけないよね。いきなりお父さんか。まるで実感湧かないけど、